階段が始まるところから横から生えてる感じだよな、これ多分。どこだこれ。ここ。ごめんなさい。すいません。かわゆす。かわゆす。ここかな、アクター。行きましょう。こんで、行くぜ。くしゃみ出そう。それ。よし、行きましょう。資源サーバーにレッツラ